はようございます。おはようございます。皆さんこんにちは。ジャーナルスタンダードのジャーナルジャーニーナビゲーターの村上です。とジャーナルスタンダードプレスの玉木です。お願いします。さて今回の企画は、はい、お題のアイテムを用意してそれをベテランとルーキーが同時にコーディネート組みをしたらどんな違いがあるでしょうかです。すごいね、いい企画ね。うん、なんかいい企画です。コメントが来てて、年代別が見てみたいってコメントで、そうコメントでいただいてたので、ちょっと年代別じゃないけどベテランとルーキーっていうね、うんうん、年数別ね、働いてる年数別だね、ベテランとルーキーだから、うん、そういうコメントめちゃくちゃ嬉しいです。なんかめちゃくちゃ嬉しいですよ、うんうん、めちゃくちゃ嬉しいね。もうめちゃくちゃ見ちゃってますね、みんなね。僕が特にか、コメントでしょ、ビッグテンポは言っていいですか、うんうん、覚えてんすよ僕。お願いします。表参道、はい、町田、はい、そして少し遠めの北千住、はい、大正解。大正解。前みたいに来てくれたら楽やのにな。まあでも申し訳ないな、忙しいですね。今回はその場でコーディネート組んでもらおうと思ってるから、うん、お店じゃないと。あ、そうね、ごめん、そうだお洋服がね、ちょっとライブ気味で、うん、どうコーデを考えてるのかとか、うん、そういうのをね、今日は見れますという。はい、じゃあまずは近めのとこから、はい、行きますか。表参道から始まりますと、はい、じゃあこっちですと、はい、ね、いってらっしゃい。はい、なんだよ。ここが表参道です。ごめんなさいね、朝から。おはようございます。足立さんです。で奥が田村です。お願いします。お願いします。だからここは表参道店ですね。だからここは、そうそう。企画は多分メール見てない。見てもらう、見ましょう。軽くしか、まあ、さらっと説明した方がいいですか。ここで説明も必要だし、みんな何年目とか知ってんのかな。あ、一応ベテラン枠とルッキー枠だから。田村君は1年目、いや2年目、ね、いや2年目、10年目ですね。10年目です。10年目ですね。はい、ご存知。前回、前々回のね、10年目の男です。ザ・ジャーナル・スタンダード・メンズ。あ、ザ・ナ男ね。ね、そこでしかもコメントもらったよね。なんか、世代別のコーデみたいな。あ、そう。仕事ですね。もうキャッチボールって早いのか。すぐ動く。村上ちゃんが守護的なんで。守護的女のコーデです、はい、今日は。コーデ企画です。で、キーアイテムを村上ちゃんの独断で決めてるんだっけ。はい、私と長尾徹の独断と偏見ですね。はいはいはい、長尾さんもね、おなじみのね、うん、で、表参道のキーアイテムは何ですかと。こちらです。いいですか。よ、はい、リバイス、リバイス501。あー、なるほどね。スタンバってるとか。スタンバっちゃってるね。足立君はスタンバってる。スチューズリーバイス。お、違うリーバイス。違うリーバイス。じゃあ今から、うん、この店内を自由に回遊。自由に回遊。玉木と村上が後ろから追っかける。追っかける。じゃあスタート。スタート。じゃあ早速ですけど、もう自由によしない。よし。追っかけるんで。え、ジャケットも着てくれるの？どっちもいい。もうどっちでもいいね。確かにね、オール対応だ。広いからね、このお店は。あ、やばい、上と下に分かれてしまう。ダチョウ、じゃあ足立くんはじゃあここで。さようなら。お、結構早い。腕組んでるけど。接客中の。自分接客？自分接客か。もう、タモトは今、柄で悩んでるな。進捗を。進捗は。いい感じの進捗、早いね。着替えてもいいですか。お、まさか向けて着替えて調整。じゃあもう着替えましょう。着替えよう。じゃあ田村君は今から着替えて、うん、調整しますと、うん、そうこうしている間に自分接客中の足立君が上だ。よし、上だ。着替えてもいいですか。あ、もう、え、もうイメージは気に取ることなんか結構イメージできるとか。はいはい。うわ、やば、すごいね。足立ポイント、足立ポイント、10円コストもイメージで
イメージもあります。もうこのデニムに対してこうだろこうだろ、ほら、すごいね。田村くんはこうスススと逃げるかのようにこうでくるんだけど、うん、まだ血の矢を積極しながらだからもうお客様への提案バリエーションもそういうことよ。なるほどね。楽しみですね。え、じゃあ着替えってこと？もう着替えるよ。じゃあ着替える。よし。じゃあ着替え待ちで。はいはい。ごめんね、後ろから突き回して。いえいえ、とんでもないです。結構集中したかったでしょ、こうで。いや、そんなことはない。本当。考えてたの？何通りかは。メール来た時に。何通りか考えてました。あ、で、ボツったやつとかも何個か。あります、あります。あったんだね。どこをポイントにしたかを。まあ、ポイントは、色の合わせで、あんまりこう、ごちゃごちゃしないように。うん、それで、まあ、リーバイスのこのベッチェのパンツを、まあ、一番主役として、なるほどね。置けるようなコーデの感じを組みました。はい、はい。柄入ってるんで色味の違いもちょっと出せるのかなっていう感じで、涼しくなってきたもん。なんか田村くん見てたら涼しそう。涼しげよね、うん、俺がこんな色のない男でごめんね。タンクトップはもうこれもそうです、ジャーナルのオリジナルのチューブタンクトップに、まあ、ちょっと白ベースで合わせて、うん、シャツもトライセクトのシャツで、ね、これ何柄っていうんだろうね、これね。あのお弁当に入ってるやつみたいな。確かにバラン、わかりやすい。緑色。これも ML ですかね。M ですね。なんか本当いろいろサイズ着るよね。着ますね。なんかパンツに合わせてトップスは選ぶことが多いです。あ、そう。じゃあこれのパンツに対して田村くんのアンサーは M だ。M ですね。これスタイルがよりよく見える。なるほどね。このサイズ感で。このリーバイスのサイズ覚えてる？何履いたか。ウエスト34。あ、34で28か。そうですね。はいはい。28。あ、だからこういう、まあ、ジャストというか。ジャストで、まあ、スニーカーで合わせれるように。はい。あんまりアクセサリーはつけない。つけないですね。ベルトとかで。ベルトとかぐらいです。あとはなんかたまにリングつけるぐらいですね。あ、そっか。はい。田村君今まだ24ですね。24歳。はい。誕生日迎えてる。そっか。いつだったの？7月1日です。わあ。え、7月1日、はい。夏だね。夏です。いいね。おめでとうございます。ありがとうございます。みんなにね、誕生日はあるんでね。おめでとうございます。皆さんおめでとうございます。じゃあ田村くんは以上かな。はい。夏の予定だけ聞いとく。確かに。夏は、うん、どっかやっぱり旅行に行きたいですね。行くの？はい。ゆっくりして。ゆっくりします。ね、また楽しみ。はい。また来るよ、ここ俺が。また雑誌の依頼もすると思うけど、はい、じゃあ夏の田村くんでしたと、はい、ありがとうございました。ありがとうございました。さあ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 足立さんのコーデでございますと。ただ多分色変わっただけみたいな、ね、もう素晴らしい。画面越しの皆さんはただ濃いセットアップから薄いセットアップに変わっただけだなはい、はい、みたいな感じだと思うんですけど、確かにね、あんまり変わってないから。この瞬間経年変化、瞬間経年変化についてお聞きしましょうか、はい、何を言いたいかって、これが最後の再販なんで。なるほど。もうこれを逃したら上下買うことできないんで、僕はもう上下でぜひお勧めしたいってのがあって、ちょっと上下させてもらいました。すごい、いい言葉、綺麗。さっきの田村くんはもう真夏の聖火物のコーデをしてくれたんで、僕はどっちかっていうとそのバンカから秋冬も来てほしいなっていうので、まあちょっと今のシーズンだとリアリティはないですけど、これからずっと着れるよっていうのをお伝えしたいな、皆さん。すごいわ、変わってくるヒートね、わかる、このヒート、足立くん、足立ヒートって俺は今名付けるんだけど、このだから足立ヒートね。AH 暑いからまだリーバイス上下いらないです。違います。暑いこのバイブス感じてもう買っとかないです。で、僕はあえてジャストめに着させてもらって、ジャケット、うん、2XL までかな、はいはい、僕あえて M でもうジャストに着て、なるほど。なんでここからもうちょっと涼しくなったら、はいはい、例えばこういうジャケットを羽織っていただくとか。うわー、なるほどね。ルーズなジャケットですけど、ルーズなジャケットも羽織ってもいいし、中にね、そうですね、重ね着の妙だ。シャツのテンションで
そうですね。なんであえてジャストで着させてもらって、なるほどなるほど。こういう感じでもいいのかななんて。ちょっと今色がいいのかな。いいの。っていうのでもいいと思いますし。すごい出るぞ。し。ナチヒント1変形だ。これはもしかしたらレギュラー決定だよ。これ何が来るのか。ジャーナルといえばの、はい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 、アメカジの血マヨベストみたいなのをすごいよ羽織ってもうわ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 いいね。いいね。結構逆振りじゃない。いけるよね。あれだわ、プレステンでよく言うようなこの逆サイをいけるコーディネートジャーナルだよねっていうのはやはりもうアダチヒートは、ヒートはさっていうのでもいいのかなって。ベストはインナーじゃなくて、うん、アウターみたいに合わせてもいいのかなっていうのがあるんで。かっけー、これ一本いこうぜ、これで。汎用性高いってこと。そうですね、汎用性高く使ってもらえるのが G ジャンの魅力なのかなって思うんで。もうだって田脇さん興奮してこっちに寄ってるのねちょっとそうよねヒートにちょっとこれはやばいわ、うん、勉強になりましたし。勉強になるね。お店に今はある。今はあるのか。今はありますね。早めにぜひ。でもまあお店来てなかってもない店から足立さんとか田村さんとか、今日はライブ行ってる小林店長も優しいので多分取り寄せとかしてくれます、ね、取り寄せもそうですし、お近くの店舗ご紹介もしますので、はい、ぜひぜひ。あるお店、ジャーナルのハブ的ポジションですね、ここは。そうそう、いろんな場所に皆様をつなげして、はい、夏のご予定は。夏のご予定は飲み行こうかなぐらいの。本当にもう昨日も飲んで、昨日も飲んでて、本当に飲んでる、ね、あんまり変わんないっていう。走っては飲んで、走っては飲んでってそっか、走りも走って、はい、あ、そう、10キロ、ね、じゃあすいません、朝からとんでもないです。さて、表参道店でしたと。うん、楽しかったですね。楽しかった ね僕も楽しかったです。よかった感想ただの感想どうでした、ただの感想は。いや、さすがだなという感じでしたね一つのアイテムでいろんな提案ができるんだなっていうことを改めてちょっと分かりましたね。めちゃいい言葉に、ね、夏をしっかり楽しんでくれるコーディネートだなっていうのはすごい伝わったので、やっぱり暑いじゃないですか、デニムって。でも夏でもデニムって履きたいと思いますし、それをなんか嫌にさせないコーディネートだったら、すごい書籍かけてありがとうございます。足立若林好き足立東京来た時とか、うん、まあ、フラット来た時に、うん、ぜひ足立ヒートと田村君と小林店長にはミスターチルドレンどうでしたかと聞いていただけましたら、はい、まあ、インスタグラムありますので、うんうん、よろしくお願いいたしますと。よろしくお願いいたします。ありがとうございました。ありがとうございます。村上もありがとう玉木もありがとうさよなら。ついにですねついにですね、ついにですよ、ついにですね。店長ですどうも、町田店店長の伊京と申します。伊京さんです。伊京店長ありがとうございます。ありがとうございます。よろしくお願いします。朝早いでしょ。早かったです早いですね。で、店長と、あ、町田店の大泉です。お願いします。お願いします。サクサクいこうでもまず、あの2人にどれぐらいベテランでどれぐらいにルーキーなのか、ちょっと聞いて。あ、確かに、はい、店長もう11年目です。僕は2年目です。2年目ですね、はい、いいね、うん、見慣れてるからもっといるように思うよね、うん、2年目と11年目とはいのお二人に、お二人に、はい、お題はこれ、アロハシャツ。アロハシャツというお題がございますと。これはもう持った色でいきます。あ、二人すごいね。このまま町田店ですね、店長。コーデ組今から。そう。できたらできたって言ってもらったら、行きますか。あ、そういう感じなんですね。はい、できたできたって言いました。始めましょう。スタート。はい。悩むなぁ。そうですね。あんまりアロハシャツ着ない。出た。じゃあ難問だ。難問なんですよね。で、なんかさっき聞いたんですけど、はい、長尾さんが、
店長何でも似合うからって。あ、むずーなー。何でも似合う。なるほどね。俺もガラシャツやな。ちなみにそれはでもガラシャツやです。これはネメスと浅野さんのコラボだよ。漢字をね、お友達っていうテーマで書いてて、造漢字なの。作ってるのない漢字よね、これ見たことありそうでないの。ガラシャツです。始まって60分ぐらい経ちましたか。進捗報告いきますか。いきましょう。色もこれぐらいの色気入って相性はいいんじゃないか。お色が際立つ気がするんですよ。もう見えてきてる、はい、暗めをやられたんで、ちょっと黒とか、まあ、絶対合うと思う、はい、間違いなく合うじゃないですか。あ、間違いなく合う、はい、でもちょっと今回は黒を禁止で出た。黒禁止。自分から自分から縛りを作る。こういうド M な性質に鍛え上げる方法とかあるんですか。こういう色で。おお、いいね。ほうほうほう、なるほどなるほど。で、帽子ちょっとこれあのジャーナル置いたりやつ。なるほどね。はい、うん、ちょっとこのまま使いたいなと思う。つば広めかぶりがちっていうコメントもらえるよ。そう初めてですけどね。いや、結構もらえる。あ、もらえます。いい言葉もらえるから。あ、ほんますか。みんな優しいから。いいっすね。もう見てくださってる全員優しいから。あ、いや、優しいコメントいただきます。本当に大谷の、大谷さんじゃないですか。はいはい、かぶってみたいと思います。あ、ジャーナルスタンダードを感じるんですか。ジャーナルスタンダードを感じるっすね。じゃあ一旦着替えますか。はい、着替えましょうか。いってらっしゃい。早かったですね。できました。早いわ。さすが、さすがもう。だってテル遅いもん。テル遅いから先やるよ。では池尾店長の、はい、まあ、なんかポイントとしては、はいはい、ブラックのベースのアロハシャツなんで、はい、色味とかはやっぱ、はい、さっきも言った通りちょっと綺麗に見えるように同系色でちょっと落としてるっていう感じ、うん、まあ、インナーをこうちょっとタンクトップ、はいはい、まあ、ここがちょっと僕なりのエロさというか、ムーディーね、あえてもう全部開けて、はい、ちょっとルーズな感じを演出しながら、パンツは結構こうポイントとしてはジャーナルで今やってる、まあ、キャノンあこう、ね、パンツ A ラインのシルエットが綺麗に出るところっていうのを、はいはい、デニムの中でもちょっと変化つけて、なるほど、合わせていただいたっていう感じですね。このアクセも私物として、あ、これ私物ですね、はいはい、昔買ったやつをずっとつけてるっていう。テクニックで軽装なりすぎないように、はい、そうですね。わ、今年もやってるサンダルマンの、はいはい、レザーね、クラムキサグレザー、ここら辺もちょっとこう品の良さとか見せるような感じで、ね、帽子は多めっすか。こうではいつも、あ、帽子ばっかりですね。あ、一緒だ、はい、なるほど。帽子はよく先輩に怒られたんですけどね、かぶり続けるなよとは。あ、そうなの。かぶったらかっこよく見えるから、逃げるな、逃げるなと、はい、よく逃げちゃってるね。逃げですね。逃げちゃう、大事なんだよ、逃げも。昨日実はあの帽子かぶんなくてもいい、実はパーマかけてきまして、かっけー、はい、あ、確かになんかくるくる綺麗だなと、はい、おしゃれ。ただかぶっちゃうし、あ、でもかっこいい。パーマ合ってて見せたいところもかぶるっていうかっこよさがあるのがジャーナルスタンダード、はい、そう、ドジャースじゃないですか。そうですね、ちょっとどうしてもこれは外せなかったというか、アメリカ某スーパースターをね、はい、感ずるキャップですね。全然野球は知らないんですけど。いやいや、もう野球は知らないぐらいで野球取れるのかっこいいんですよ。石灰岩みたいな、はいはい、シャツのイメージも多分そうだと思う。なるほど。ちょっとロサンゼルスちょっと旬なところも、はい、これはいいんじゃないですか。ガラシャツ合わせ良いと思う。池尾店長何歳ですか。30、今年6になりました。6歳だ、はい、1988。あ、そうです。全く同い年だ。じゃあゆとり世代です。絶賛ゆとり世代の着こなしとして。ああ、そうか、ゆとりスタートの世代か。土曜日もお昼だけとかになったし。ああ、そうです、ちょうどそうだったんですね。私ゆとりドンピシャだ。ああ、じゃあ土曜日ない。天の声の村上ちゃんより俺たちの方がちょっとまだマシなゆとりで、はい、でもゆとりっていい言葉だから。ていうか全員いい世代なんで。そんなないない。もうそんなんないんで、もう多分ない。てるまだゆとりありすぎやろお前。さあ、てるくんが来てくださいましたと。はい、うん、まあ、2年目のてるくっていうコーデポイントを教えてくださいと。はい、はい、今回が、はい、まあ、これがメイン、あのサンサーフのアロハシャツメインで、リプロダクトのもので、うん、大体まあ1950年代ぐらいの
ザ・アロハな柄を今回別注したっていうことで、ちょっと下も同じくリプロダクトのもので、あのフィフスっていう中目黒の方のセレクトショップさん、去年は僕ちょっと2年目なんであれなんですけど、去年はあったんですけど、今年もこのスノーパンツを、去年はデッドストックだったんですけど、今回はもう完全にリプロダクトして作ってるものを意識して合わせてみて、でも一応アメリカ合わせ、お出た、アメリカだ、アメリカ、アメリカ、これもアメリカ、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 ハワイ、ちょっとここでちゃんとハワイは挟んであげてみたいな感じで、ちょっとこれがもうパキッと見えるように、ハワイよりそんなに淡くないんで、なんかこういうちょっと淡いベージュのパンツとかでも、まあ、白パンとかでもいいと思うんですけ ど、そういう感じでもうこっちが目立つような感じで爽やかに夏っぽくけどミリタリー、なるほど、男臭さも入れるみたいな、こうで一応やってます、ね、いいじゃないですか、はい、ミリタリーのパンツでちょっと形がこうドカッとなってて、若干言ったらこうスタイルが悪く見えちゃいがちなパンツなので、ちょっとタックインをして根元からちゃんと見せてあげることで自分のスタイルアップにもなるし、ちゃんとパンツかっこよく見えるっていう、すごい今のはね、いい言葉ですね、パンツの根元から見せる、根元すごいな、確かに確かに分かるわ、そうです、ここから見せることによって、まあ、パンツの形全部見えるんで、なんかスラックスとかでも同じようなこと言えるんで、なんかそういう応用編みたいな感じで一応ミリタリーでやってみたっていう感じですね、はい、色合いはここら辺の暖色拾って、ここ全部暖色使って、なるほど、はい、やっぱそういうの大事なのね、大事ですね、どの世代も、どの世代も、僕悟り世代なんで、悟り世代、悟り世代、生年月日は聞いていいの、1999、1999、あ、まあ、まるでじゃあ本当に11年か、まるで、まるで11年俺で言ったポケモンレッドやけど、ポケモンファイヤーレッドやもんね、あとまあ僕からするルビーサファイアが一番、ルビーサファイアね、はい、伝説のポケモン何だったっけ、ルビーサファイア、ルビースグラードンとカイオーバス、あー分からんわ、オッケーオッケーまあそんな世代でもファッションでこういう話ができるっていうのはね、ファッションって人をつなぎますね、そうですね、じゃあ今日は終わりかなお二人並んでるとこ最後、ね、みんなでね、ケオ店長と、お疲れ様でした、お疲れ様でした、感想を述べよ、述べよ、575頼むぞ、こんな縛りやめよ、ケオ店長、はい、まあ、普段僕こういうのは全然出なくて慣れないんでちょっと緊張かなりしちゃった、見せない分からんかったね、経験を積んでるから分かんない、うちのテルがちょっと輝くようにと思って引き立て役としてちょっと出させてこんな店長になりたいですね、おお、目標が急にできた、2年目の目標こんな店長になりたい、こんなって言われる、町田店好きな方、まあ、ジャンル好きな方はテル君のインスタグラムに力を注いでください、大勢くんもいるので、大勢くんのインスタが見てもらえたら、大勢くん実は副店長だからね、そうか、そう、ね、つまり、もう大勢を越すってことか、そういうことになるね、完全に今そうよね、確かに、宣戦布告です、いやいや、でもすごいじゃん、いいんじゃない、すごい、3人ともガラシャツだったんだ、そうだよ、ね、ぜひ、おー、しかも着方もバラバラ、お好きなスタイルを真似してみてください、はい、じゃあ、はい、町田店でした。はい、ありがとうございました。来たす来たす来た千住ですと。ということで、ボリさんと小野店長です。店長、小野店長はね、ようやく出てくれましたと。はい。これはボリ君ですか。ボスボス。じゃあボリは2年目。5年目まだ分かる、12、3年、なるほど、13年ですね、13世代一緒世代、はい、同期だ、同期世代で、北千住のお題はこちら、すいませんね、果たして、はい、ぬるっと、ぬるっと、まあ、言うたらナイロンパンツ、はい、色は選んでもらって、色は好きに選んでもらって、おお、なるほど、そこに持ってきてないけど、ピンクもある、あ、なるほど、後ろにかかってるはず、はいはい、
あるのね、うん、これね、ショーツにもなる。なるほどね。くっつけたり外したりもできるので、好きな方です。もう、端張っちゃいますよ、この店長。なんかもう、余裕な感じが。もう、ベラボに緊張してます。多分、結構追跡した。スタート。スタート。じゃあ、スタートです。お願いします。悩んでる、これ。ロリが悩んでる。悩んでる。一食じゃ選べないな。なるほどね。もう一回これとこれをつなげれば、うん、すごい。ロリは考えてる。出来上がったのがこちらです。おー、たらたらかっこいいよ。かっこいい。つなげ済みね。私朝ここに来た時にさ、ボリ朝からちまちまして、仕込みバッチリ。男だったらちょっと誰もがやりたくなりますね。なるほどね、改造ね。改造わかる。なんか俺あのロボットあるやん、スーパー戦隊、あれよう合体させたもん。そんな感じです。そんな感じです。こっちか、こっちかなって思うんですけど。じゃこっちで行こうか。こっちだよ。でこっち小野さんってことまあでも2人で買えば交換庫できるね。2個買う前提で、まあ、ベースこれで。なるほどね、はい、はいはい。あれにはちょっとパンチで負けますよね。なるほど。普通のだと。なるほど。単色でちょっとパンチの効いたおピンク。ここでちょっとシャツを合わせるのは、はいはい、ちょっと僕らしくない、はいはい、いいね。 T シャツの中でも割とまたパンツに頼りたくないので、結構派手な感じでいきたいんですけど、はいはい、ブリーチかかった感じ。あ、淡いね。あ、いいね、淡い色だ。か、締めるかね。感じ、個人的にはこの感じすごい好きなんですけど。二房っぽいね。そうっす、うん、あ、ありがとうございます。今もう無限にアイディアができてるの。止めドラッグ。やっぱそういうことね。アフルル。アフルル。シュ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 。出てる。アフルル。アフルル。アフルルアイディア。アフルルアイディアを今一つ。そうっす、うん。これも結構ジャーナルっぽいかな。ほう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 。なるほど。可愛いね。ブブーって言われました。違うかもしれないです。違う。違うみたいな。これはダメなんでしたっけ？これちょっとね、他のチームが、ね。これいろいろ登山しそうだし。はい。お題が。これもいいっすね。絶対可愛いんですよね。疲労感じとか。スターウォーズ好きなんで。なるほど。すごいね。ちょっとキャラ黒締めだ。だいぶ今豊富に取り揃ってるんで。うんうん。こんな感じも可愛い。はいはい。あ、でもな、これ色拾ってるとか言われるだろうな。拾いたくないとかではないです。わかりやすくしたくない。交互で、交互の色拾いリズム。じゃあもうあと5分ぐらいで完成。楽しみにしとく。そうしましょう。さて、難しかったですか、このパンツは。まあそうっすね、とりあえずモノトーンにするかと。色を引き立たせるためにはいはい、まあちょっと白黒で他は全部。本当だ、靴下まで白。靴下まで白。帽子も、はい、帽子もチェンジしました。なるほど、はい、ナイロンじゃないですか。はいはいはい。これやっぱレーザーは異素材感を持ってきたんですか。上のシャツもナイロンなんで。あ、なるほど。なんでまあちょっとレザーとか入れてテック系と合わせるとジャーナルっぽいかな。出た、ジャーナルっぽい、はい、異素材合わせ。さすがです。ジャーナルっぽいって言えるのがやっぱね、店長の10年超えしたジャーナルが染みついてる。その方が今の気分を取り入れたらこうなるっていう。これはあの、はい、シェルテックっていうブランドで、はいはい、あのデザイナーの神山さんがやってるブランドで、うん、だからスプレーなんですね。だからスプレーなんですね、うん、両方テックにしたの。僕はあの休みの日大体釣りしてるんで。おお、ジャーナルやると釣り趣味多くない。最近本社人も結構みんなやってますよね。楽しいんですか。釣りしてる時が一番楽しいです。へえ。バス釣りです。バス釣りとニジマスと。へえ、あ、ニジマスだ。ちなみに普段ピンクはよく履きますか。履かないですね。カラーパンツは全然履かなくて、シャツとかは結構持ってるんですけど、新鮮ですね。あ、すごい。あ、じゃあこの企画を持って新鮮さがさらに。新鮮さはさらにここに来て。これはやっぱポケット入れるのがスタイル。多分ね、もうこれが大事です。なるほど。これに全てが詰まってる。多分それをボリは引き継いでる感じが。あの子もよく、ボリ君もよく言うのよ。これで俺は完成ですね。
この後も同じポーズするはずなんで重ねるのが好きというか、はい、深い意味はないけど重ねるみたいな。なるほどなるほどそうね、なるほどね。そんなにリングとバンド、あ、でも結構ついてるよ。ここにも結構足すっすね休日っぽいとかも聞けたんで言い返すっすね。山本店長忙しいと思いますので、ちょっと多分何かあるんでしょ、なんかそういう偉いさんがやる仕事がそろそろボリ君呼んでやりますか。山本店長ありがとうございます。ありがとうございます。いつもありがとうございます。ありがとうございます。さあボリ君が来ましたよ。これね、はい、もう今日ネタバレしちゃったけど立ち振る舞いもスタイルだよっていう、ここまでがファッションって、そうっす、ここがファッションだぞ、ここが、ここだと、ここがポイントとかちょっといつも通り教えていただけたら、はい、嬉しいので、さっきと、はいはい、配色逆のパンツを選びまして、お、本当だわ、すごいいい色のビルケンが入ってきたんで、うん、お、なるほど、はい、黒ブラウンだとちょっとあんまりメリハリなかったんで、うん、ちょっとカーキを下に持ってきてそのまま、なるほどね、トップスはちょっとくすんだ色かちょっとボーダーもありだなって思ったんですけど、うんうん、ちょっとこの無機質な感じがテクニカル系っぽいかな、今っぽいかなと思ってちょっとこっちをいいね、本当はボーダーが良かったかもしれないかな。でもさっき悩んでたボーダーボーダーボーダー太ボーダーみたいな感じ、はい、なんかそれはちょっとアウトっすね。髪の毛で差し色使って、いつもこう帽子のオレンジとかで差し色使いがちだったとこをもう自分の身を挺して差すんだ、差し色を使って、もうそうっす、ちょっとそう言われるのがちょっと増えてきたんで、あ、いい意味でね、あの髪の毛で差し色しようかなと思って染めたっす。まあ、すごいじゃん、だってコメント結構来てるよ。あ、本当ですか。あのコメント見れるのよ、 YouTube って下。僕も見ます。見る？見れるか、はい、そ、優しい言葉だけかな。いや、もう優しいよ。ありがとう、皆さんありがとうございます。優しくて、みんな優しいです。みんな優しい。でも今回小野店長には厳しいかもしれない。嘘嘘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 嘘。帽子か、またこれも別注の、別注だ、切り替えですよ。ちょっとストリートな感じも混ぜつつジャーナルっぽさも、あ、ジャーナルっぽさ出た、出た。なるほどね。混ぜつつ僕だけで構成しちゃうと、はいはい、結構ポップになっちゃう。なるほど、はい、あ、ボリだけでパッていくとポップになるから、ポップな感じにちょっと寄っちゃうんで、うんうん、店長陣のあの貫禄っていうんですか、雰囲気をちょっとどっかしらにも、うんうん、はいはい、ちょっと入れたいなって思って、ちょっと最近今日以外普段のコーデにもちょっと気使ってるんで。めちゃくちゃいいこと言うやん。そもそも小野さんがまず貫禄すごい。あ、ね、はい、なんかね、いろいろしょってきたって感じあるよね。そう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 、昔からファッションやってるけど、うんうんうん、今のファッションも、うん、なんか余裕でできちゃう、はいはい、ちょっと欲しいなってものとかあったら一回マジ聞くっす、これちょっとかっこいいっすかみたいな。おで、かっこいいが出たら買うっす。お、すげえ。ジャーナルの真髄はやっぱ僕らの世代じゃなくてやっぱ店長陣にある。めちゃくちゃいいことやん。なんかいい企画や ね、なんかって思ってます。頑張っててよかったっすね、僕たちも。恐縮です。恐縮っす。なんかありがとうございます、なんかいい企画を。ちょっとね、ボリ君、はい、ちょっと見つけちゃったんだけど、この色味カモフラージュでしょ。あ、違います。これ拾ったよ。違います違います、カモフラージュ。これなんか違います。いやいや、やばいよ。全然違います。ちょっと一回帽子ちょっと、さすがにちょっとこれさすがに違うから。いや、えぐいよこれ本当に。後でちょっとちょっといいっすか、下半身全体で拾ってくる。そう、下半身全体がここにあります。ワンポイントで拾うとかじゃなくて、下半身全体で拾うスケールの大きさ、はい、この広いできるかっていうメッセージを、ね、あ、そうす。もう出勤の時間が近づき、館自体がざわつき始めてきたので、オープン準備かな。はい、森さんありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。確かにね、お昼教えてくれるしね。なんかね、夜もね、いろんなとこあるんでしょ、うん、そういうのも聞くのもいいですよね。そういうのもありっすか、店長。何でも聞いてください。
家千住店何かしあります？セレクトとオリジナルっていうよりはラブとピースで構成されてすごい素晴らしい。いいんだな。今日はここでおしまいです。はい、また次です。はい、またお願いします。ありがとうございます。さよなら。すみません、プライス規模落としました。気にしちゃいました。ごめんなさい、気にしちゃいました。